オリバー急がんかい。しずく待ってよ。もうすぐゴロネイル王国や。ん？ん？ん？はあ。どうしよう。逃げるで。ほな行くでよオリバー。え？待ってよ。これが二の国。せや、お前らの世界とは違うもう一つの世界や。ごめんなさい。おはよう、レイラおばさん。ああ、オリバー、おはよう。今日の分ならそこに置いてあるよ。うん。あ、それと昨日マークが見せたいものがあるって言ってたけど、あったかい？え、本当？じゃあ手に入ったんだ。それでマークはどこにいるの？今さっき配達に出かけたところだから、まだその辺にいると思うよ。ありがとう、レイラおばさん。あ、お母さんによろしくね。うん、わかった。おい、オリバー、こっちだ、こっち。いや、オリバー、ちょうどよかった。完成したんだ。じゃあ、おばさんが言ってた見せたいものって？もちろん、あれのことさ。すごいよ、マーク。で、どうするの？今夜、早速試運転だな。いきなり今夜、まずいよ、母さんに言ってね。じゃあ、明日にするか、明後日にするか。やっぱ、今日だ。じゃあ、こっそり行こう。あ、じゃあまた今夜うちのガレージでな。うん。この少年が世界を救うというのか？はい、クリスタルの予言によれば。漆黒の魔導士、奴の力だけでは世界は揺るがぬと。残念ながら。この少年の名は？オリバーと申します。オリバー。
さん、戻ったよ。これ今日の分。ありがとう、オリバー。そのテーブルに置いといて。ところでさ、母さん。え、何？何か言った？母さん、明日って何かあったよね。そういえば、明日は早くから演奏会の打ち合わせがあったわね。そうなんだ。じゃあ、今夜は早く寝ないとね。え？まあ、そうね。そっか、そうなんだ。何よ、変な子ね。さあ、早く食べて。早くしないと学校に遅れちゃうわよ。よく噛んでね。ごちそうさま。母さん、行ってくるね。行ってらっしゃい、オリバー。気をつけてね。うん。オリバー、こっちだ。見るなよ。なんだよあいつ。遅かったな、オリバー。ごめん、母さんがなかなか寝てくれなくてさ。それで完成したの？ああ、最後のベアリングも取り付け完了だ。見るか？うん、見る見る。よっしゃ。じゃあ、行くぞ。すごいよ、すごいよ、マーク。だろ。うん、かっこいい。俺が思うに、アグレックス最新型を上回るかっこよさだ。比較にならないよ。じゃあ、早速試運転と行くか。おう。うん。よし、誰もいない。マークに知らせよう。行かないで。え、行っちゃダメ。オリバー、行かないで。だ、誰？君はどうして僕の名前を？オリバー、遅いぞ。オリバー。ごめん、マーク、見つかっちゃった。え、誰に？ほら、そこにいる。あれ？ん？なんだよ、誰もいないじゃないか。あれ、おかしいな。さっきまでいたんだよ、女の子が。女の子？ひょっとして窓女か？いや、あいつは外に出てこれないからな。まあ、気のせいだろ。ほら、戻るぞ。うん。
オリバー、世界を救うという少年。しかし、脆く儚い光だ。ええ、予言の少年とはいえ、あの程度ではとても。だが、彼ら人間の可能性は、時に思いもよらぬ力をもたらす。あの男の闇が全てを覆い尽くしたように、すなわち、逆もまたしかり。いかがなさいますか？目は、小さなうちにつまねばならん。かしこまりました。では、早速。滅びゆく世界を救わんとする者に死を。母さん、助けて。オリバー。母さん、明日って何かあったよね。そういえば明日は早くから演奏会の打ち合わせがあったわね。そうなんだ。じゃあ今夜は早く寝ないとね。あ、オリバー、オリバだろう。いいか、最初は車の調子を見るからゆっくり行くんだ。うん、分かってる。よし。ことになるなんて。うん、それよりせっかくのマシンが。気にすんな、また作ればいいだろ。さあ二人とも、今日はもう帰りましょう。あ、はい。どうしたのマーク。あ、ちょっとな、足くじいちゃって。もうしょうがないね。ん、アリ、アリ、アリ、どうしたの母さん、大丈夫。アリーは心臓に持病があるの。母さん、ドクターを呼んでくるわ。母さん、オリバー、私の
オリバー。母さん。あなたなら大丈夫。みんなと仲良くね。母さん、母さん、母さん。やだ、やだよ。母さん、母さん、母さん。愚かな。我が子を守るために自らを犠牲にするとは。しかしこれであの少年は。分かっている。一の国での魔法は一の国でしか効かぬ。ならば少年はやがてこの二の国へと導かれるであろう。それを待てばよい。恐れ入ります、陛下。さてどのようになるのか、最後まで見届けようではないか。